台風の日のハウス。皆さんこんにちは、多肉ファームの泉です。9月4日、台風接近のため朝からすごい雨。1、2号ハウスが浸水するのは台風でなくても長雨時期は普通のことなので慣れていますが、3、4、5、6、7号ハウスは初めてのことなので勝手が分かっていません。5、6、7号は以前使っていたベテラン大家さんがそばにいるのでお話も聞きつつ、雨風対策に開けていた窓を一旦閉じました。窓を閉めるパンダから逃げるコオロギ。なんだと慌ただしいですね。予想外だったのが3、4号ハウス。サイドを下ろせばいいだけだったのですぐ作業は終わると思っていたのですが、まさかの朝顔がきれいに渦巻いてコードに絡んでいる。これのせいでサイドが下ろせなくなっていました。お盆過ぎから定期的に草むしりをスタッフで頑張っていたのですが、まさかこんなところでこんな弊害が出るとは思っておらず、ハウスのメンテって本当に大事ですね。